今から大阪府立茨城工科高等学校 SST-R&D 宇宙科学技術研究開発部2018年度カンサット甲子園岡山地方大会の事前プレゼンを始めます。今回のテーマはファーストパーソンビューオペレーションです。まずファーストパーソンビューとは何なのかわからない人がいると思うので説明します。こちらの写真は私たちが普段見ている一人称での写真です。こちらが対照的な三人称視点での写真です。ファーストパーソンビューオペレーションというのは VR ゴーグルを使ってファーストパーソンビュー、つまり一人称視点でローバーサッツなどを操作するシステムのことです。なぜこのテーマにしたのかというと、 FPS ゲームのシステムを他のことに活かせないかと考え調べた結果、一人称視点での遠隔ロボットの操作というミッションにたどり着きました。ローバーに搭載されたカメラを VR ゴーグルで見て確認し、直感的に操作するシステムを目的にしています。なぜローバーにしたのかというと、1、大阪府立大学との大学連携などでローバーに触れる機会が多かったこと、2、パンサットに構造がよく似ていたこと、3、先輩方が似たようなシステムのものを研究していたことなどが挙げられます。次に構造です。茨城同時ローバーは直径 90mm、高さ 162mm、重さ 279g と去年までのパンサットと比べ大変大型で重いものとなりました。工夫したところは一人称視点で映像を送信するための Wi-Fi カメラの搭載、操縦するための Bluetooth の搭載、フレームを自主制作し 3D プリンターで作成したところです。次に試作ローバーサットの試運転時の映像を見てもらいます。私がこのローバーサットを操縦したのですが、映像では分かりにくいのですが、1ミリほどバグがあり、非常に操作がしにくいです。しかし、Wii リモコンによるジャイロセンサーによる旋回速度の調整などが非常にしやすかったことから、操作性そのものは非常に良いと考えられます。次にそれに基づく課題です。1、ローバーサットからのカメラ映像、ローバーサットへの操作の安定した送受信の確率。2、ローバーの構造、モーターの駆動方式などの機械要素技術の確率。3、ロケットからの安定なローバーサットの放出。それに対するミッションです。1、ローバーサットとの安定した送受信。2、ローバーサットの安定した軌道運用。3、減速装置の安全な開放機構の確立。4、完璧な運用のためのチェックリストや手順書の作成利用です。次にサクセスクライテリアになります。ローバーサットのミニマムサクセスは、ローバーサットの基本システムの理解。フルサクセスが減速装置のストリーマーの安全な分離。エクストラサクセスがカメラ映像、ローバー操作の正常な送受信。ロケットのミニマムサクセスは目標高度 60m への到達、ストリーマーによる安全な降下。フルサクセスが確実で安全なローバーサットの放出。エクストラサクセスが今回ローバーにはセンサーなどがついていないため、次回のロケットカンサット制作のためのデータ取得です。次にロケットを製作した1年生からの発表になります。では、ロケットの説明を始めます。今回のロケットは完全自作です。今までの協会側からの配られている部品では直径が合わないので、
すべて 3D プリンターで作りました。次はシミュレーションソフトによるグラフです。赤が高度、青が垂直方向速度、緑が垂直方向加速度となっています。赤の最高高度は53メートル、垂直方向速度は32ミリメートル毎秒、垂直方向加速度は84メートル毎秒です。次に主な改善点について説明します。1、動画の直径サイズ変更。2、本体と減速装置の接続部分の強度変更。3、ロケット内部に熱対策を施した。4、補強のための板を 3D プリンターで追加作成。では詳しく説明していきます。1、動画の直径のサイズ変更。2017年度では直径70ミリでした。しかし今回はローバーを搭載するため直径を98ミリにしました。2、本体と減速装置の接続部分の強度変更です。2017年度まではタコ糸でやってました。ですが去年はタコ糸が焼き切れてしまいました。なので2018年度ではステンレスワイヤーを使うことにしました。3、ロケット内部に熱対策を施した。2017年度は先ほどと同じように焼き焦げてしまいました。なので耐熱仕様にしてアルミテープを取り付けました。4、補強のための板を 3D プリンターで追加作成です。2016年度までは支給部品で作ってました。しかし強度などの問題があり 3D プリンターで自作部品を作ることにしました。これがロケットの完成写真です。期待される成果として1、実際に行けないほど遠い場所での精密な作業を可能にすること。2、宇宙、地下空間などの人体に悪影響を及ぼす場所でも低リスクで作業ができること。3、VR ゴーグルとリモコン、そしてインターネットを使えば世界的な規模で作業の引き継ぎが可能となる点です。全国大会に向けて今回の研究開発では FPV、ローバーサット、ロケットなど初めて取り組んだものが多く、地方大会で得られたデータや知見を生かす全国大会では人工衛星の技術を利用して小型化や高性能化など具体的な対策を取り改善していきたいです。参考文献です。協力してくださった大学です。大阪府立大学 SSS-RCJST 日本科学支援機構と FPV プロジェクトメンバーです。ご視聴ありがとうございました。